直接税と間接税、税の公平性とは。はい、どうもミニ池先生です。さあ、今回は税の比率と租税の原則を見ていきたいと思います。歳入について見ていくということです。財政活動というのは政府、地方公共団体による経済活動のことでした。家計の場合だったら入ってくるお金のことを収入って言うんだけど、国に入ってくるお金のことを歳入って言います。2019年度の国の一般会計予算案の概要を見てください。入ってくるお金が 101.5 兆ということで100兆円を超えてきました。税収がうち 62.5%、 新規国債が 32.7% ということになっております。今回注目するのは税収ですが、この税収と支出のバランスがうまいこと言っていないのがプライマリーバランスの赤字ってやつ。税収、公債を除くものですね。それと支出のバランスのことです。入ってくる額よりも出ていってる額の方が多いという状況になってるんですね。これが財政赤字ってやつです。さあ、大まかに財政の仕組みを見ておくと、家計が所得税、消費税を払う。企業が法人税、消費税などを払う。政府が国債などを発行する。そしてお金が集まったものを国会が審議、議決していく上で予算が配分されていくわけです。そして資源配分の調整が行われたり、所得の再分配で格差を是正したり、経済の安定化のためにお金がばらまかれているっていう状態です。今回は歳入のお話ですから、こちらに注目するということを理解しておいてください。税収ですが、 101.5 兆円の 62.5% を占めるわけですが、その内訳はこちらです。これを踏まえて直間比率と租税の原則を見ておきましょう。直間比率とは何ぞやって話ですが、まず直間比率の直、これは直接税のことを指す。直接税とは納税者と税負担者が同一の税ということ。もう一回言っとくよ。直接税は税を負担する人と納める人が一緒。それに対して間接税は納税者と税負担者が異なる税であるということ。ってことは負担する人と納める人が違うんですよね。直接税と間接税はこのような違いがあります。日本の戦前の予算を見てもらうと12億2600万円とありますが、ほとんどが間接税で占められていることがわかると思います。直間比率は直接税が 34.8、 間接税が 65.2 ということから 3.5 対 6.5 という感じですね。この税制だと酒が飲まれなくなったり、関税が減ってしまうと間接税が大幅に減っちゃうので不安定な財政であると言えるんです。なので戦後にコロンビア大学の教授で経済学者のシャープって人が GHQ によって招かれます。税制改革としてアメリカからシャープがやってきて、シャープ勧告が行われるわけです。1949年、50年の2度にわたって勧告が行われます。このシャープ勧告の内容は3つ。所得税中心主義にしなさいっていうのが1つ、2つ目が地方税を独立させなさい、3つ目が減税しなさいっていうものです。特に所得税中心主義に変えていくというのは大きな影響を与えます。さらに富裕税の創設も実施されたが、後に廃止になっています。ということで1988年の予算見てください。直接税と間接税の比率が大幅に変わっているのがわかると思います。所得税が 37.6%、 法人税が 30%、 そして間接税が非常に小さくなっているっていうのがわかると思います。7対3の割合になったということです。ただし2019年の予算を見てもらうと、予算額も大幅になって66兆円というのは注目なんですが、直接税と間接税の比率が 57.6 と 42.4 という形で間接税が増えているのがわかると思います。直接税とは税負担者と納税者が一緒の税です。これは所得税、法人税、相続税、贈与税、地価税などが挙げられる。間接税の方は納税者と税負担者が異なる税でした。こちらは消費税、タバコ税、関税などがあります。現在の比率は6対4ぐらいですね。というのも、消費税が1989年に導入されてから徐々に増税されているのは周知の事実でしょ。なのでこの間接税の割合が大きくなってきているということなんです。ちなみにですが、アメリカ、ドイツ、フランスの直間比率は9対1、5対5、4対6となっています。国によって税制も大きく違うんだなってことも知っておいてください。さあ、続いて租税の原則です。税金を取る上で大切にすべき点が3つあります。1つは簡素であること。簡単で分かりやすいことが重要だって言われています。日本の税制はすごく難しいけどね。2つ目、中立であること。税の影響の仕方がまだら模様にならないように、偏らないようにしてくれって話です。そして何よりも大切な3つ目、公平であることでしょう。これは詳しく見ていきます。例えば資本主義国で所得が A さんが一番多く、続いて B さん、そして C さんと並んでいるとしましょう。じゃあ公平に税金を取るためにはどうすればいいのかという点で、水平的な公平と垂直的な公平という概念があります。まずは水平的な公平ってやつ。これは A さんであろうが B さんであろうが C さんであろうが税金は同じ額ですよってやつです。横にイコールですよね。
水平的公平だから。税金が同じ額で公共サービスなど受ける利益も同じであるという状況です。ここがポイント。それに対して垂直的な公平は A さんが一番多く税金を払って、続いて B さん、続いて C さんというイメージ。税金を払う能力のある人がたくさん税金を払う、 A 大なり B 大なり C で支払うわけです。ただし公共サービスなど受ける利益も同じであるという状況ですね。この代表格が累進課税制度という制度です。所得が多くなるにつれて高い税率が適用されるというもの。日本の場合、所得が高い上位 6% の人が実は税金の 40% を占めていると言われています。所得の上位 6% が所得税の 40% を占めているという状況、いかに格差があるなというのがわかると思いますし、逆に高所得者がたくさん税金を払うことによってこの国は成り立っているとも言えるわけです。所得が多くなるにつれて高い税率が適用されるという累進課税制度の最たる例ですね。ちなみにですが、所得税の税率の構造をグラフにしてみたらこんな感じになります。左から見ていくと、年収が195万円ならば税率は 5% 程度なんです。330万程度なら 10%、 695万までなら 20%、 900万なら 23%、 1800万までなら 33% 税金で取られて、4000万までなら 40% で、それ以上になっていくと 45% の所得税を納めなくてはいけないということになりますね。段階的にパーセンテージが上がっていく、これが累進課税制度の特徴です。もう一度復習しておきましょう。水平的公平は税金が同じ額で受ける利益も同じ。垂直的な公平は税金を払う能力のある人、所得の高い人がたくさん払っていくってやつ。累進課税制度は垂直的な公平という考え方をもとに作られた制度なんですね。でも果たして税金は公平に払えてるのかっていう問題があります。これが所得税の補足率ってやつなんです。所得がいくらであるか、その実態をしっかり把握している割合のことを指すんですが、しっかり所得税を納めてもらうためには本当の所得っていうものをちゃんと把握しておかないといけないよね。例えばサラリーマンの場合は源泉徴収という形が取られています。会社が給料をサラリーマンに支払って、会社が給料から税金を天引きして納めておくねって言ってくれるんですね。これは納税者と税負担者が異なるから間接税じゃねえんかって思う人もいるかもしれませんが、そうではなくて、企業に勤める人がたくさんいるので、一人一人が税務署に申告していくと手続きが煩雑になるので、会社でまとめてやってねっていう制度があるんです。これが源泉徴収ってやつで、サラリーマンは源泉徴収、会社が給料支払いの時に所得から税金を天引きして納税する制度のことです。なので会社はこの給料から税金をしっかりと払わないと脱税になってしまう。この従業員にはこれだけの給料を払ったからこれだけの税金を納めるんですよってしっかり記憶に残して税務署に納めるんです。なのでサラリーマンの給料というのは 100% 補足されている、 100% きっちり納められているということになります。君たちも給与支給明細書、給与明細というのが渡された時によく見てみてくださいね。この場合控除というものがあります。こちらが税金や保険料で国に納めるものになっていくわけですが、所得税が5から 45%、 住民税が 10%、 健康保険が 10%、 厚生年金が 18%、労災保険が 0.4%、 雇用保険が 1% で、介護保険、これは40歳以上の人ですが 1.6% ということで、この給与明細をもらった山田太郎さんは支給額は22万円だけど、こういったものが全て税金として支払われて、手取り収入、可処分所得が17万7335円となったわけです。この総控除額ってやつが税金だったり保険料だったりするわけです。ただし自営業者、農家、宗教家は税務署に自ら申告する制度になっています。例えば1000万円の利益が出た場合、この1000万円の利益に税金がかかってくる、法人税なりいろんな税金がかかってくるわけですが、この1000万円の利益の中から事務所費用とか言ってね、事務所の設備を整えたりするやつです。例えばパソコン買ったりソファー買ったりみたいなもんですよね。さらに取引先とご飯を食べた場合は会食ですって言って、こちらも経費として認められるわけです。必要経費が認められていて、税金も自ら申告するんです。なので1000万円の利益からパソコン買いますで20万減らして、会食に20万かかりましたとか言って減らしていったら、本当に所得が正確に補足されているのかと。サラリーマンだと家を買いました、家電を買いました、飲み会に行きましたって言ったら全部自費負担になるんだけどね。自営業者だと住んでいるところが事務所兼自宅ですってなると、売上の中から経費で落とせたりするし、家電を買ったとしても事務所の設備費だよって申請をすれば経費で落とせる可能性もあるし、サラリーマンだと家を買いました、家電を買いました、飲み会に行きました、って言ったら全部自費負担になるんだけどね。自営業者だと住んでいるところが事務所兼自宅ですってなると、売上の中から経費で落とせたりするし、家電を買ったとしても事務所の設備費だよって申請をすれば経費で落とせる可能性もあるし、
さらに仕事相手と食事に行ったとしても、それは仕事ですよってことで会食費として経費で落とせる可能性もある。なので全体本当は1000万円利益があったとしても、経費が400万円かかってるってなったら600万円に税金がかかるよね。自営業者だと経費で落とせることもあるということです。本来は平等に課税するルールになってるけど、自営業者、農家、宗教家などは所得額は申告制なんです。なので 100% 把握することができないのではないかと批判があるってことでしょ。これが所得税の補足率ってやつなんですが、サラリーマン、自営業、農家の場合、所得税補足率はサラリーマンが9、自営業が6、農家が4だと言われています。これを黒4と揶揄したり、さらにはこれに宗教家と政治家が加わって、サラリーマンは10補足されていて、自営業者は5、農家は3、そして宗教家政治家が1ということで、これを揶揄した言葉を統合三品と言います。黒4と統合三品というのは所得税の補足率を指すということで理解しておいてください。以上、今日は税の基本的なところを扱いました。租税の原則しっかりと押さえておいてください。今日はここまで。